じゃん。はい、何かを始めた女たちとイベントの、インタビューを今日させていただきます。今日のインタビュアーは五十嵐佳子です。よろしくお願いします。では早速、今日の、インタビューされる方を呼びたいと思います。どうぞ。はい、ゲストは荒木直美さんです。よろしくお願いします。はい。それではね、早速、荒木さんは何を始めた女ですか？はい。走馬灯を歩き始めた女です。はい。じゃあ、ですね。走馬灯を歩き始めた女って、また名前、ちょっと かっこいいんですけど、早速ね、また忘れそうになった、早速。自己紹介をね、自己紹介をちょっとお願いしたいと思います。まあ、お願いします。すみません、最初から間違って。大丈夫です。全然大丈夫。健康温熱療法っていうのを今ちょっと勉強してて、コロナの影響でちょっと伸び伸びになっちゃってはいるんですけど、まあ、年内にちょっと始められて、まあ、自宅サロンを開けたらいいなって思ってます。あとはちょっともともと趣味で、マヤ歴とか生命判断とか、カードとか、占いやってたんですけど、数年前からちょっとお誘いを受けて、イベント出たりとか、そういうのをやってます。はい。これからね、ちょっとオンラインでもね。はい。ってね、今度私受けます。よろしく。まず、興味ある方は、荒木さん宛てに言ってください。はい。来てますね。来週か再来週、もうちょっとマイク里だね。はい。よろしくお願いします。という。ね、何恥に出られるんですけど、次のちょっと質問をお聞きしたいと思います。はい、何恥でね、まあ、伝えたいことは何ですかっていうのを、荒木さん。なんていうんですかね、まあ、みんなそうだと思うんですけど、なんか私の中ではすごく、本当になんか、人生、本当なんか経験することをすべて経験したなっていうことをずっとなんかこの、もう今年50になるんですけど、まあ、経験してきてて、で、その中で、まあ、もちろん病気とかいろんなことあったんですけど、なんか心の底から本当に今生きていられるだけで幸せだなっていうのが本当に自分の経験から感じてて、まあ、これからはちょっと50目前にしてちょっと2巡目に、行けたらなっていうので、まあ、その、今いるだけで、こう、生きてるだけで本当幸せっていう、そういうなんか、いろんなことをちょっと、なんでそういうふうに思えるようになったかっていうのを伝えていけたらなって思ってます。すごく興味があります。ありがとうございます。めっちゃ話してね。で、なんかゴスペルをやってらっしゃるんですよね。そうです。ちょっと病気で2年くらい休んではいるんですけど、それをやってますね。それをなんかね、YouTube、タイムライン、Facebook のタイムラインにね、載せておられたね、はい。ヒロロさんの未来へ載せてて、私ね、あれ、風呂場で聞きながら泣きましたよ。はい。風呂場でよかったよ。あれはなんか、ちょっとコロナの、自粛の時に、なんかこう、音をみんなで、リモートでこうやって、私もちょっと歌えなくなってたので、まあ、そういういろんなきっかけとか、まあ、みんなこう未来へ向かっていけたらいいねっていう、本当に仲間が後押ししてくれて実現したんで。あとなんか歌でもオンラインとかいろいろね、いろんな過程がね、本当にありますよね。人の心を見つけるっていう、ね。私はあれを聞いて、すごい思ったんですよね。ありがとうございます。じゃ長くなっちゃうので私の話をすると。人のそう、なんか今コメント入れてくれてる、ちょっとだけ映しますね。はい。じゃん。ちかさん、生きてるだけで幸せのメッセージ、すごいですね。ありがとうございます。パワーワードですよ、これ。でも私はちょっと打ち合わせでね、話を聞いてるので、この言葉がまさしく、もう荒木さんの中から出てきてるのが分かった。本当にこれは、ね、人生を通してなんか体験したことから伝えれることかなってすごい思ってね、聞いてみました。で、もう、ちかさんね、まだ、あってよ、キロロ聞きたい。タイムライン
に行ったらあるから、あのこのインタビュー終わった後にね、終わった後に聞いて、今はここにいてね今はここにありがとうございます、ありがとうございます、しかしありがとうございます、今日もでは次の質問いきます。はい、あ違った、はい、何恥が終わった後ね、どんな未来を描いていたいですか。未来、あの私自身本当オンラインパソコンが本当に苦手なんです。なんか皆さん苦手なのって言ってもやっぱりそれなりにでき、私からしたらやっぱりできるなって思うんです。本当に究極に苦手で、でもなんかあの、うん、なんていうのかな、このオンラインっていうものには興味があったので、前回ちょっとゲストっていうか参加者で出てみたときに、いやこの何恥ってすごいなって、もうとにかくなんかそれを実感したっていうか、なんか本当にそれが感じてて、私ちょっと今北海道なんですけど、どうしてもこう都会の、地方が悪いわけじゃないんですけど、どうしてもこう都会より少しやっぱり遅れちゃってる部分が結構あって、で、なんかこの何恥出ると本当に世界とか、そういうのがなんか本当に簡単に広がるなっていうのがすごいあるので、もっともっとなんかこう視野を広げて、日本だけじゃなくて、本当にみんなでできるんじゃないかなって本当にイメージが湧きます。本当そうです。私も、うん、あの荒木さんと一緒で、1回目は参加者だったんですね。で同じように、まあ、だから共感でき、同じようにあのすごいなと思ったんです。このある意味組織が。みんな誰かの指示とか、何ていうか、誰かの上に立って指示を出すとかじゃなくて、それぞれの、ね、できることを、ね、やっていくっていうのをすごい感じる、あの自主性を持ってやっていくっていうのがあって、今もね、荒木さんが言ってくれたように、あのでパソコンとか全然なんかできないし自信がないけど、やっぱりこの、ね、イベントに参加してくれたら、すごい交流会とかいろんな勉強会も参加してくださって、ね、それを自分でなんとかこう勉強しようとか、誰かに助けてもらおうとかっていう、すごいやってくださるので、なんかそれもあってね、すごいなんか自分が成長したというか、そういうのを感じたって言っておられましたもんね。なんか自分のブログにも書いたんですけど、本当にやっぱやらなきゃ、こういうのできるようにならなきゃなっていうので、全く何もやってなかったわけじゃないんですけど、お金払って勉強したりとかしてたんですけど、なんかこう、楽しさ感がなくて、もうなんかキーボード打ってても、なんか、ああ、もうと思ってたんですけど、なんか何恥じ、もうすごくで、同じできないでも楽しくできるっていうか。よかった。よかった。本当になんかあって、みんなが、みんな寝てるかなと本当に思うくらい、もういつでももうなんかみんなが声かけてくれて、なんか置き去りに本当にされなくて、すごく楽しい。なんかパソコンが、パソコンっていうか、こういうのがちょっと好きになりました。よかったよ。でやりたいことはね、なかなかちょっとしたハードルがあってできない。メンバーね、システム班もすごい、もうプロフェッショナルとね、いろんな勉強会もね、無料でやってるのが多いから、ね、ほとんどね。だからすごくなんかね、積極的に行ったらすごい勉強できる場所で、私もあると思ってて。で、できないことは本当助けて、みんなね、手を挙げて助けてくれる場所なので。ね、すごいあったかい場所だし、すごい、まあ、本当に可能性を感じる場所だなと思う。で、なんかちょっとまだ、ちかさんがコメント入れてくれて。やっぱり世界なのかドキドキしてた。なんだろう、これよくわかんない。何の世界の何始めろうっていう、あの、すごい壮大な計画が、あの秘密裏に進んでます。みんな内緒してくださいよ。内緒じゃない。すごい。じゃあ最後にね、最後の質問いきます。はい、最後の質問は、はい。じゃん。参加される方へのメッセージをお願いします。これは本当になんかちょっと自分の経験なんですけど、こうなんかこういろいろ今何恥皆さんこう、いろいろメッセージ出してるんですけど、実際やっぱりその場に、あの5分でも10分でも、その場に来ると、本当になんかその雰囲気もわかるし、なんかその楽しさとか可能性とか、本当にちょっと来ただけでもわかると思うので、時間ない方は少しの時間でもいいので、もう申し込みボタンをポチッと押してくださいって。ぜひなんかね、いろんな方のところに行っていただいて、なんか吸収してほしいなって、本当に心から思います。はい。すごいね、いろんな活動とかね、発信をしてる方が出てくださるので、約50名くらいかな、出て、みんなそれぞれなんか、キャッチコピーがついてるんですけど、すごい興味あるものいっぱいありますもんね。
私も行きたい。行きたいんだけど、自分ぶってって感じなので、みんなで、私もそうだ。私も今回テーブルじゃ出るんですけど、いっぱいいるんだよね。見に行きたいけど、自分の仕事をしてくださいっていう感じで。しないですけど、本当ね、なんか僕のね、荒木さんもそれこそ1回目の参加者だったんですね。はい、今ここのね、実際に、うん、と、まあ、当事者というか、発信者として出るんですけど、私は運営もやる、出るんですけど、うん、なんか、ぜひそれだからこそ、なんか本当にね、2人とも来てほしいなって思いがやっぱありますよね。うん、本当に思いますね。なんか、まあ、この、見てるだけでも伝わることがあるけど、実際そこにね、参加して、発信してる方と話したりとかね、聞くだけじゃないんですね。ちょっとお話しする時間とかもあるので、あとはなんか休憩室みたいなのあるんですよね。あ、ありました、そうだ、ありましたね。休憩室みたいのが、いくつか部屋があって、あそこでなんか、もう出会った方と話したりとかね、うんうん、いろんなこの活動してる方となんか、お話しできますもんね。そこでなんか、全国の方とか、ずっと海外からもね、うん、参加者は参加する予定の方がいて、そういう方とも知り合いので、本当にこのオンラインイベントにね、参加しなかった、出会えなかった人もね、それが私とね、荒木さんそうなんですよ。この何恥じゃないと知り合わなかったんですよ。だって、そうですね。で私は兵庫に住んですよ。絶対なかなか、なかなか多分絶対会えなかったですよね。絶対会えなかったですね。なかなかで絶対。だってそんな、想像会えないよ、北海道とここで。だけど、そのオンラインイベント上で会って、で、当日は会わなかったんだけど、それこそこのね、やってくれるって言って、私が運営だったんですよ。関わったりしててね、お話聞いてたので、ほんとすごいなと思ってね。結構全国多いですもんね、何始め。北海道多いもんね。北海道、そして2階に多い、3人ですよ。3人。北海道地区なら3人もいるという。3人もいる。しかも結構すごい3人。本当すごい。3人とも知ってるから。すごい3人もいる。北海道から。強いのはね、ぶっ込んでる。面白いメンバーです。本当に北海道メンバーは。ね。含めてみんな濃い、すごい楽しいメンバーがいます。そうですね。なんかね、地方のなんかそれぞれ面白い。そんなのやるんだとか、そういう話も面白いですね。ね、はい、そうそう、地方のそれ面白いですよね。交流会とかでやってるときね、うん、結構、なんか、楽しいなって思って見てますよね。本当ですね。話しすぎてます、私、ごめんなさい。そうですね、参加される方で、もう一回荒木さんから一言言ってもらっていいですか。あ、そうですね。なんか自分の、なんか大きな価値観とかっていうあれじゃなくて、本当にその場にいると感じれることっていっぱいあると思うので、本当になんかこういうオンラインのイベント、ちょっと出たことない方は見に来て、その雰囲気をちょっと見て、こう楽しんで行ってもらえたらなって思います。はい。じゃあ、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。で当日楽しみましょう。まだね、それまで日があるので、その日までも楽しんで、当日も一気に楽しみたいと思います。忙しいから行けないと思うけど、またその後飲み会、交流会あるのね、その時話します。はい。では、最後にね、大事な告知を渡しなきゃいけないので、間違っちゃいけないので、では、7月7日ですね、1時から4時前なんですけど、オンラインで何かを始めた女たち、エキスポ2をやります。で、ご参加いただくのには、参加無料のチケットが必要になりますので、この後ね、コメント欄に貼らせていただきますので、そっちだから、お買い求めいただいて、入っていただく形になります。で、リモというね、オンラインツールを使うんですね。とってもすごい、中でも椅子とかが並んでる状態なんですけど、で、それ、使われたことない方もいると思うので、これから、何恥の方では、毎日のように体験会しますので、ぜひ、来ていただいて、もちろん無料で入れますし、それは難しいものじゃないので、一回入ってもらって、中でね、皆さん話したりして、ぜひ来てください。はい。最後に、ちょっと待って、最後にちかさんからメッセージ来てる。はい。はい、そうそう、その場で感じられることを楽しみにしています。っていうのでありました。では、こんな感じで、荒木さんありがとうございました。いっぱい話ありがとうございました。はい、じゃあ、当日楽しみましょう。はい。じゃあ、切りまーす。